この竹澤選手はですね、もともとバンタム級の選手なんですけども、今回からスーパーバンタム級に上げての、はいはい、挑戦になりますね。右ハイを出していきます、田地沢です。まあ、田地沢選手は高橋選手とは、まあ、自分とスタイルが似ているので噛み合うのではないかと、まあ、戦前分析しておりました。まあ、勝っても負けても KO 勝利間違いなしと田地沢選手は自己分析しています。まあ、でもね、両選手は、まあ、結構倒す気というものを前面に出すんですが、テクニシャンですよね。テクニシャンですね。もうお互いの蹴りを主体にするタイプですね。引くときはちゃんと引くし、必ずしもイケイケ一辺倒の選手はないですよね。ちゃんと計算しながら戦ってますね。パンチからミドル、田地沢です。ジャブを打っていきます。さあ、コーナーに詰めていく。ミドルキック、リョウ。ロー、インドー、まあ、さらにインドー返す、はい、オーソドックスとサウスポーですね、スタイルの対決なのでお互いに利き足ですね。竹澤選手は右の蹴りですね、今のですね、はい、リョウ選手は左の蹴りですね。この蹴り合いがたくさん見られると思うんですよ、はい、おっと、蹴りに合わせていきました、リョウ。そしてミドルをすかさず出していく。本格蹴っていきますね。蹴りが出ますね、両選手とも。そうですね、竹澤選手はロープ詰まったら曲がった方がいいですね。なるほど、はい、あまりまっすぐ詰められたくない、うん、竹澤選手。これはしっかりとガードはしていました、両です。いや、深谷選手、お互いロー、ミドル、はい、積極的ですね。そうですね、竹澤選手はすごいなんか距離の測り方とかさばき方にそう、うまさを感じさせますね。ああ、そうですか、はい、このミドルに関しては竹澤選手の距離感ですかね。と距離を離していきます。前蹴りで距離を取りますが、構わず前に出ていく。残り時間30秒、第1ラウンド残り時間30秒となっています。ミドル、まさにキックボクシング、お互いローとミドル、はい、蹴りで戦い合います。竹田選手は蹴りのタイミングがいいですね。こう見合った時に自分からも行けるし、はい、来た時のタイミングの蹴りもすごいいいですね。ミドルに合わせていきました、リョウです。バランスを崩しましたが、はい、問題しません、ね、ここで第一ラウンド終了。リョウ選手は蹴られたら必ず返すことは大事ですね。いやー、これまたその打ち合いとは違う蹴り合いのスリリングさ、深谷選手ありますね、はい、そうですね、竹澤選手は本当蹴りの距離とかタイミングがうまいですね。高橋選手もちょっと蹴りのやつ、蹴りがやりづらいなって感じがあるんじゃないですかね。両選手の方がちょっと違うぞという、そうだと思いますね。竹澤選手の方がなんとなくこう蹴りの距離は支配しているような感じはします。となると石井さん、両選手としてはどうしたらいいでしょうか。両選手は必ずもらっても返すことですね。やっぱり返しがないとミドルを蹴ってる選手ってもすごくリズム取りやすいしやりやすいので、はい、両選手は今後またね、距離感またどんどん掴んでこれると思いますので、そこから自分から攻撃して、で今もう食らっても必ず返すことが大事ですね、両選手は。でこの返して当てることによって自分のリズムや距離感を掴んでいくという、壮絶な蹴り合いとなりました。第1ラウンド、これから第2ラウンドのスタートです。茶色のトランクス、いや、まあ、レッドのトランクスが高橋亮、シルバーのトランクスが滝沢です。でああいうふうに両選手がこう入ってきたときに、竹澤選手をミドル蹴ってるので、はい、こう入りづらい部分はあると思いますよ。インドー、亮です。またインドーを蹴っていく。いやでも滝沢選手のこの左打ち布団ももう真っ赤ですね、内出血しています。少し両選手は距離を詰めて、ええ、ローキックの展開に切り替えてきてますね、2ラウンド目から。このやっぱインローというものに活路を見出そうとしているのか、これ深瀬選手どうでしょう、はい、その効き具合というものは、はい、もうこの今のイン
の絶対蹴り続ければ絶対効いてくると思うんで、ええ、これを蹴り続けるのがあの高橋選手は大事だと思います。もうしつこいぐらい、はい、忘れずにずっともう相手が嫌になるぐらい蹴ることです、うん、あーでも蹴ってますね。結構ローってもういきなりこう一発入ってパンチみたいにいきなり倒れたりとかそういうのがないんで結構蹴ってる方もこう精神的に頑張らないといけないところあるんでしんどいかもしれないですけどそれをコツコツやることでまたパンチが当たっていったりとかするんで。なるほど、攻める蹴る側も我慢が必要なんですね。そうですね、本当にコツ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 って感じなんで。いやでもね確かに本当コツコツいってますね両選手、はい、そうですね、あの下を蹴ることによってああいうミドルも、あの当たるようになるんですよね。ちょっとこれ田島選手もリズムつかめなくなってきたんがあるでしょうか。やっぱりどうしてもあの下蹴られると気になっちゃうんですよね。下がやっぱりあのしっかり防御しとかないとっていう意識になるんですよね。今カットは見せました、そうするとあの一瞬手数も減ってきてしまいますんで。ちょっとね、おう、遠足的な蹴り上げしますが谷沢も引導を見せるが、うん、しっかりと上げている高橋亮です。さあアウトローを見せる。いいですね、こう使い分けが引導と外側のローキックですね。右足の亮選手の右足のキックですね、ローキック。まあもうドス黒く変色しています。立沢のこの内太もも、第2ラウンドも残り時間まもなく30秒を切ろうとしています。残り時間30秒、少し武田選手の蹴りの距離を見切ってきましたね。両選手はあの第1ラウンドで見せたようなね、ミドル、その打ち分ける蹴りというものを見られなくなりました。高橋選手どう見ますか。あの結構最初は滝沢選手も自分から蹴りに行ってたんですけど、多分今あんまり出なくなったんで、あのインローが気になってるんじゃないかなと思います、蹴った後にあの返しでもらうんで。そうですね、はい、そうですね、両選手の左の足で蹴る滝沢選手の左の内ももですね、今真っ赤になっちゃってますけども、はいはい、あれをもうコツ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 蹴っていった方がいいですね両選手は。いやその小さな、まあ、小さなではないですけどもローの積み重ねがバターと大きく響いてくるという、はい、これ逆に田島選手、田島選手やっぱ打たれるのは分かってるわけですよね。はい、ええ、そうですね、なんでまた田島選手どうしたんですかね石井さん。いや本人もカットはしたいですよ、はい、したいんですけどもやはり早いので両選手の蹴りが、はい、やっぱりインローでもやっぱりたくさん蹴られると効いてきてしまうので、ええ、あそこはそうですね、左足ですね、左足の膝を使ってなんとかこうカットしていきたいですよね。さあ高橋が取りました。第3ラウンドのスタートです。谷沢選手は少し遠い距離で戦った方がいいですね。あのローが当たらない距離 で長いミドルでリーチはね確かに谷沢選手ありそうなんですが、うん、さあ高橋亮やはりプレッシャーをかけながら狙いはローキックか。ミドルを返していく谷沢。さあボディそして顔面にパンチを狙っていきます。ミドル、ああそうですね、インローに関してはカット始めましたね滝沢。そこはしっかりカットしておかないと、ね、さらに後半効いてきてしまいますん でやはりでも防御ばかり意識 してしまうと自分の攻撃が出なくなってしまうので、ね、まあ、自分から攻撃するってことも大事ですね。でもやっぱでも高橋亮選手はねちょっと外側の うん、ローキックも狙ってますからね。このやっぱ滝沢選手ミドル強いですよね。そうですね、だから距離離れた時にはもう滝沢選手の長いミドルキック、はい、先に蹴っていった方がいいと思います。両選手はしっかり見ながらこれを当てるために何をしていこうって考えながら戦ってますね。やっぱそうすごい考えてるようなね、うん、はい、さあ今度はワンツースリーからボディ高橋亮です。インロー、自分が攻撃しながら相手の反応を見てるんですよね両選手は。いや本当にねこの次男高橋亮の戦い方ですよね、非常に計算を感じられるクレバーです、はい、
いやでも深瀬選手、はい、これインド高橋選手聞いてるはずなんですが、そうですね、まあ、気になってると思うんですけど、ね、それを気にしてこう後手になったり待ったりすると、うん、高橋選手はどんどん組み立てやすくなると思うんで、はい、まあまあ、インローしんどいと思うんですけど、逆に滝沢選手は自分から手を出していった方がいいんじゃないかなと思います。そうですね、つらいと思いますけども、あまりやっぱそれを感じさせない、はい、なんか落ち着こう、落ち着こうという、もう一度組み立てようという意識が感じられます、はい、自分から攻撃をしていくぐらいの方がいいと思います、滝沢選手は。今これ待っちゃうともう高橋選手も多分どんどん、そうですね、組み立てやすい感じなんで、両選手は相手 の嫌がるところばかり狙ってないんですよね、そこを当てるためにもいろいろ組み立てて攻撃をどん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 突き出してですね、そうですね、はい、ボディ、そして、ね、顔面のパンチ散らしてローというね、まあ、巧みですよね。まあでもね、滝沢選手のミドルも、うん、この両選手、まあ、ガードはしてるんですけど、まだ威力が落ちてないですね、効きましたね。そうです、今効きました、うん、これを待っていた。さあ組みつきます、離したい、川端ゴング、ちょっと助かりましたかね、はい、いい蹴り入りましたね、滝沢選手の、ちょっと命拾いしましたか、うん、高橋亮、あの蹴りが強いのでね、滝沢選手は、本当、どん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 蹴っていった方がいいと思いますよ。あ、さあ、これ、リプレイ見てみましょうかね、これですね、これ、序盤からあのタイミングでずっと滝沢選手、蹴ってましたね。ここは滝沢が取り返しました。これ深瀬選手、このやっぱ終了間際に、はい、今いいの入ったじゃないですか、はい、今滝沢選手にとってはどういう気持ちなんでしょうかね。まあ、ちょっと劣勢だったっていうところでああやって聞かせれたことでちょっと気持ち的にもこういけるぞみたいな感じはあるんじゃないですか、ね、ありますよね、ポイントも今取りましたしね、取り返しましたしね、はい、さあこれ第4ラウンド大事じゃないですかね。そうですね、だからここから両選手も入った時のあのタイミングが頭に残ってますんで、入ったら蹴りが飛んでくる、この頭に残ってる中でどう戦うか、さあ見ものです、はい、お互いテクニシャン同士、そしてクリバーサーを持っている者同士、この第4ラウンドをどう戦うか。きっちりと高橋亮はローを狙っていきます。そうですね、ミドル、滝沢、それにパンチを合わせる亮、パンチのコンビネーションを見せていきます高橋亮です。ハイキックを狙う滝沢、インロー詰めていく、まあ、滝沢選手最後聞かせたんですけど、さっきのラウンド、ちょっと始まって逆にガンガンいかないで、すごい冷静なのもなんか不気味さを感じさせます、ね、まあ、こういう時はやっぱ倒したい倒したいって気持ち出ますもんね。結構もう今行って流れを持ってっちゃおうかみたいな感じで来るかなと思ったんですけど、逆にすごい冷静に判断してるんで、さあ逆にローでバランスを崩させる、一発の強さを持っている高橋亮、ボディー、金田選手はもう遠い距離から長い蹴りで打った方がいいですね。4番ブレイクです。そのミドルからパンチにつなげたい金田選手は、ミドル、ここからですね、ここからパンチにつなげられるといいですね。単発になっちゃいけないところですね、蹴った後にパンチにつなげられる、蹴りで終わっちゃってるんで、さあ何かまだ隠し持ってるのか、それとも出ないのか、滝沢、さあちょっと入りで顔面を捉えました。いやこれ今はもう高橋亮がもう攻撃を散らしています、はい、第4ラウンド残り時間1分を切る、本当にパンチと蹴り、上と下を使い分けて、このチラシですね、うん、いいですね。逆にちょっと滝沢選手の方が単発ですね、だからその蹴りの後に何か出したいですね。これ深瀬選手やっぱ出せないんでしょうかね。そうですね、前足が気になるんですかね。だから高橋亮選手はあの前足のインローを忘れないことです。そうですね、もう忘れてないですね。さあミドル、この距離をキープしたい滝沢、
そして多彩な攻撃で滝沢の心を折りたい高橋亮。さあ残り時間第4ラウンドも10秒になる。残り時間10秒。さあ亮が出る。吹っ飛ばされた。しかし構える滝沢、そこに襲いかかる亮のパンチ。さあどうだ、聞かされているのか。ここでゴング。第3ラウンドと対照的な終わり方となりました。まあやはりインローはどうしても気にはなってるはずなんですね。でそこで蹴りに行って蹴りで終わってしまっているので、そこからこう踏ん張って、こうそこでもう踏ん張って、もう一回そこからパンチに行けるとまた展開変わってくるんですけど、なんか両選手もね、いけるんじゃないかっていう気持ちを抑えるかのように丁寧に丁寧に丁寧でした ね、このラウンド。はい、深瀬選手はどうですか。はい、高橋亮選手はインローで倒すとかじゃなくても絶対にそこがポイントになってくると思うんで、まあ、そこを武田選手に意識させてっていうのをやれば、まあ、パンチとか他の攻撃もどんどん入っていくと思うんで、おそらくまあここからはね、オープンスコアリングじゃないので、でもこのラウンドはおそらくね、高橋亮選手取ってると思うんで、これは多分武田選手も分かってるでしょうからね。ラウンドファイナルラウンドです。ここは滝沢博人としてはいかなくてはいけません。しかしこのファイナルラウンドでもしっかりとインローを狙っていく。そしてミドル高橋亮、滝沢選手は蹴りだけになってしまっているので、ここからパンチしたいですね。腹地も見えています、滝沢博人。さあここで両選手が色気をね、出さなければもうほぼ硬いと思われるんですよね。だから何かそのワンチャンスが滝沢にあるかどうかですね。まあ、高橋亮選手も今これノックアウトでですね、まだKO勝ちがないので、ここはKO欲しいところですよね。欲しいですよね。はい、あ、肘が出てきた。ここで肘が出てきました。何か滝沢博人としても逆転を狙っていきたい。もう細かく積み重ねる作戦は取れません。両選手はこう冷たいですね。カウンターの肘狙ってますかね、滝沢選手。やっぱ深瀬選手の、まあ、はい、一発カットで、はい、そうですね、肘狙ってますね、はい、滝沢ね、そこは肘打ちありのキックボクシングの醍醐味ですから ね、逆転勝利っていうのがありますからね、肘に。しかしワクツーワクツースリーと、いいですね、あのタイミングの蹴りいいですよ、選手。まだチャンスはあるぞ。しかしそのチャンスを潰す高橋亮のラッシュ。疲れている滝沢博人。しかしここは踏ん張りどころです。ボディ、肘、距離が縮まると肘が出てきます。さあブレイク。滝沢選手も肘得意なんで、近い距離で肘打ち、ミドル高橋亮。はい、そして打ち合い、肘を狙う滝沢。残り時間1分。両選手も距離取りながら、うまく戦ってますね。インロー、このインローが終始効いている。そして近距離からパンチから肘、組んでいく、はい、相手を倒すためにはここでこう詰めに行きたいですよね。残り時間40秒。ハイキック、高橋のインロー、そして肘、ボディ、防戦一方だ滝沢博人。ハイキック、しかし倒れない、打ち合う。残り時間20秒。滝沢選手もまだ力残ってますよ、肘。さあ組む、膝を出す、残り時間10秒。最後までわからないですよ。わからない、前に出る滝沢博人。ここで試合終了。試合終了です。判定になります。いや、最後は滝沢選手もなんか意地見せましたね。意地見せましたね、踏ん張りましたね。いや、ちょっとね、深瀬選手、もうこのまま飲み込まれるかなと思ったんですけども、そうですね、根性見せましたね。高橋宏選手はもう本当蹴りもパンチもこう上も下も全部がバランスよく、もう最後のラウンド熱くなるところだと思うんですけど、全部がバランスよく出れたんで、それがすごい良かったなと思います。やっぱりこの
最後まで深瀬選手のそれバランスよくいけるかってやっぱ難しいところですか、はい、やっぱりパンチだけ蹴りだけとかそれ偏らないっていうのは大事だと思います。お知らせいたします。ジャッジは49対47赤手町。はい、ジャッジ大村49対47赤手町。ジャッジ49対47赤手町。移動判定3対0を持ちまして勝者赤手村三兄弟次男高橋亮が見事 3-0 の安定勝利。このノックアウトにおいて念願の KO 勝利今回もなりませんでしたが見事な試合運び、クレバーさそして冷静さを見せました。